どうも、なおちんです。さあ、ついに発売されましたね、ファイアーエンブレム無双。昨日の夜中からスタートしまして、今レベルが56となっております。ちなみに職業ですけども、最上位のアスラという職業をつけております。最上位職業をいくつか使ってみましたけども、アスラが一番使いやすいと思う。おそらくこれが一番使いやすいんではないでしょうか。アスラはね、主人公専用の職業となっております。他のキャラクターはなることができない職業なんだよね。かなり強いです。ということで、今日はこのキャラクター使ってみましょうか。それではやっていきましょうか。まずはね、この見た目ですよね。見た目めちゃくちゃかっこいい。序盤のうちは結構装備が普通の装備で、あまり見栄えがしませんけども、最上位職業になってくると見た目が全然変わってきます。めちゃくちゃかっこいいです。で、攻撃方法がこんな感じですね。二刀流でガシガシと攻撃します。で、二刀流ってね、あんまり攻撃範囲が広くないイメージがあったんですけども、これね、全然広いのよ。とんでもなく攻撃範囲が広い。横からなんか槍みたいなのがヒュンヒュン飛んでくるのが見えてると思うんですけども、これ全部に攻撃判定があるんですよ。当たり判定が。なのでめちゃくちゃ強いですね。使いやすい。で、チャージ攻撃がまた強くって、チャージ攻撃がね、やばいんだよね。下にね、ちょっとゲージがあって、そのゲージをね、消費はするんだけども、ゲージが溜まった時に必殺技と同じぐらいのダメージを出せるチャージ攻撃を打てるので、またそれもいいところですよね。で、チャージ1、チャージ2、チャージ3なんかはまあまあいつも通りの電撃、そして打ち上げなんかが揃ってまして、チャージ4だね。チャージ4がこれ、突進です。突進はね、あると嬉しいんだよね。移動にも使えるし、攻撃にも使えるので、すごく重宝してます。で、チャージ後、周りを吸い込みます。かなりの範囲を吸い込んでくれるので、その後に追撃でね、ダメージを与えていくと、大概のやつは溶けていくので気持ちいいですね。あとはチャージ6とチャージ7まであります。チャージ6がこんな感じですね。斬撃を放ちながら前に若干歩いていくっていう攻撃ですね。これは使える。で、チャージ7がちょっと難しいんだよね。チャージ7が、あ、これチャージ6ね。チャージ7はね、難しいんだ。これです。自分がね、高速移動しながら敵を切りまくるっていうやつなんだけども、あれ、高速移動がね、始まっちゃうともうね、キャンセルできないんだよね。キャンセルできなくて最後まで撃つしかないので、ちょっと隙が出てきます。なので使いどころはちょっと考えなきゃいけないかな。でも基本的にチャージ6で攻撃していけば OK な感じですね。めちゃくちゃかっこいい。チャージ1、ここまでつながる。で、無双が、まあ、こんな感じですね。それでは戻ってきました。今レベルが56なんですけども、おそらくレベルマックスは100だと思います。多分100なんだろうね。で、48ぐらいからレベルの上がりが悪くなりました。48ぐらいまでは、まあ、ポンポン上がってたんですけども、そこからがね、全然上がらない。全く上がらなくなりましたね。なので、56から100までだいぶかかるだろうね。おそらくあと20時間、30時間ぐらいはかかってくるのではないでしょうか。で、まだ、最後まで行ってません。なので、最後の方におそらく美味しいクエストも
あると思うので、まあ、そこを周回するといい感じなのかな。どうでしょう。まあ、いつもの感じだったらば美味しいクエストはあると思います。はい、まあ、それが分かり次第放送しますのでよろしくお願いします。では今日はですね、ファイアーエンブレム無双ついに始まりました。主人公専用の職業アスラ使ってみましたけども、これめちゃくちゃ強いです。ちなみにエピソード11ぐらいから解放されますので、まあ、そこぐらいまでサクッとクリアしちゃってください。ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。